起業します。第1波から第6波まで自宅でコロナで亡くなった人の数を教えてください。後藤厚労大臣。令和4年1月1日から3月6日までの間に新型コロナ患者の死亡者数のうち、ハーシス上で検案場所が自宅と入力された件数は86件でございます。福島水雄さん。今の第6波ですよね。第1波から第6波、今まで何人亡くなったんですか。後藤厚労大臣。ご通告を受けてないので今手元に数字はありません。はい、福島水雄さん。はい、厚生労働省は公立公的病院